テレビ子供向け番組誌。昭和時代にはお茶の間の中心にテレビが位置していました。これは昭和の子供たちとテレビとの絆を縦軸で振り返る企画です。日本初の子供向け番組枠である子供の時間は、テレビという媒体に新種のタレント的存在の芽を植えました。それは子供です。中川トルーパーズは、ひろこ、しなこ、ゆきこの3姉妹と長男一郎、そして彼らの父親である中川三郎という顔ぶれで、子供の時間第1回で可憐な歌と華麗なタップを披露しました。中川三郎は戦前からのタップダンサーで、妻はマリー・ボンヌの名で、低地区の洋楽歌手として戦前に活躍していた中川マリー、本名マリコです。一家総出での芸能活動で、戦後すぐの一時期の芸能界を賑わしました。中川トルーパーズが子供の時間第1回に出演した時、ひろこ15歳、一郎14歳、しなこ11歳、ゆきこ7歳でしたが、長女のひろこと次女のしなこが松竹の女優となったことで、昭和30年頃には自然消滅しました。子供の時間第1回には童謡歌手も出演して歌声を披露しました。中でもビクターの古賀里子は NHK ラジオドラマピーコ・ポンタロー世界巡りの主人公役と主題歌の歌唱、他にも知恵の輪クラブなどでの活躍で、すでに一定の名声を得ていましたが、その可愛らしい姿が映像で映し出されたことにより、放映直後から視聴者の反応が良く、第2回、第3回にも連続出演。初期の子供の時間で、準レギュラーのような出演頻度を誇りました。この頃は、同じく、ビクターの小鳩くるみ、戦後すぐにラジオで大活躍していたコロンビアレコードの川田雅子と貴子の姉妹らもラジオテレビで大活躍。この童謡歌手全盛時代は、昭和30年頃まで続き、川田貴子は、第5回昭和29年と、第6回昭和30年の紅白歌合戦にまで出場しました。キングレコードは一部の童謡歌手に脚光を当てないようにする方針をとっていましたが、そんな中、近藤恵子が表紙モデルとしても人気を獲得すると、状況は一変しました。というのは、当時のレコード会社各社は血眼になって売れる子供歌手を探し回っていたからです。彼らをそうさせた存在こそ、戦後日本を沸かせた最大のスター、コロンビアレコードの美空ひばり。彼女がデビューを伺っていた当時、子供としては、大人びた歌を歌う彼女への常識的な大人の評価は厳しく、キングレコードも彼女を獲得する機会があったにもかかわらず、みすみす、コロンビアに大魚を渡してしまったという痛恨の記憶があったのでした。すでに、キングは15歳の少女歌手エリ・チエミをひばりの対抗馬としてデビューさせていましたが、さらに新たな媒体であるテレビと組んで、映画で成功した美空ひばりのテレビ版を育成しようという思惑が日本テレビと一致したのでしょう。近藤恵子と日本テレビとの結びつきは昭和28年開局から2週間と経たない9月6日に始まった日曜日お昼の子供のパーティーという番組でした。これは一般の子供たちが様々な腕に覚えのお稽古ごとの成果を見せるという番組で、毎回プロの子供タレントがゲスト出演しており、その一人が近藤恵子だったのです。おそらくそれで、近藤恵子の容姿と歌声が関係者の注目を浴び、日本テレビで育てようということになったのでしょう。既成スターの協力がほとんど期待できなかった創世紀のテレビにとって、自前でスターを育てることは急務でした。昭和29年3月6日より、毎週土曜夕方6時15分からの30分の番組として、キングの童謡歌手、近藤恵子の主演ドラマ、星を見つめてが始まりました。これは、パック街を行くから日本テレビに協力している宮津博と、彼の劇団である東堂が協力した作品でした。発行の少女、ネリが、数奇な運命を重ねながら、まだ見ぬ母親と、念願の再会を果たすまでを描いたドラマで、主人公のネリを近藤恵子が演じました。
日本テレビは近藤恵子を専属タレント第1号としましたが、彼らにも映画の美空ひばりをテレビから育てたいという目論見があったのは間違いないでしょう。童謡歌手が初期のテレビで重宝された理由はいくつかあります。初期のテレビに対しては大人の有名スターは二の足を踏むものが多かったのですが、そんな中で童謡歌手は知名度がありながらテレビに臆さぬスターでもあったわけです。そしてこれも大事なことですが、彼女らは何と言ってもまだ子供ですから、出演料が非常に格安でした。まだ何も力を持たぬテレビにとって、ある程度の知名度があって経費が安く済み、しかも視聴者の受けが良い童謡歌手は格好に使い勝手が良かったのです。星を見つめての後番組、私のお母さんでも、引き続き近藤恵子は主演を務めました。これは主役の近藤恵子はそのままに4回ごとに違う話に変えて、お母さん役の女優も交代するという変形オムニバスドラマでした。お母さん役を務めた女優は、高杉早苗、村瀬幸子、笠木静子、桐立昇、堀越節子、南芳恵、加藤春子らでした。近藤恵子は、その後も様々な日本テレビの番組に出演し、日本テレビの専属が切れた後も、子供番組や雑誌の表紙などで大活躍することになります。昭和30年1月には、日本テレビは、ビクターの小鳩くるみを主役に据えた、どんぐり日記というホームドラマを開始します。これは、おてんばな赤ちゃんと、近所に住む泣き虫剣坊やガキ大将のマーボーらの交流を描くもので、主役の赤ちゃんが小鳩くるみでした。そして、昭和32年には、日本初の連続テレビ映画と言われる、ポンポコ物語の主演も務めることになりますが、そのことは、別の回で触れましょう。童謡歌手として活躍した小鳩くるみは、その後、NHK で歌のお姉さんになったり、アタックNo.1で主役の鮎原梢役を務めるなど、息の長い活動を誇りました。さらに、昭和31年になると、日本テレビは、すでに映画でも相当な活躍をしていた松島智子の抜擢に成功します。12月から始まったえっちゃんは、獅子文録の作品をドラマ化する獅子文録アワーの第2弾として始まりました。映画の収録に忙しかった松島智子ですが、当時格下だったテレビのために週3日も空けることを受けたのは、作品を気に入ったということだったようです。これは、母なし子のえっちゃんと、貧乏詩人のお父さんとの交流を描くホームドラマでした。時間帯は20時代と当初は大人向けで、松島智子が映画収録で忙しかったため、ワンクール13本だけの制作でしたが、昭和天皇がご覧になるということが知れ渡ったりと、かなりの好評を博したため、すぐに続編が制作され、その際に19時台に繰り上がりました。さらに、昭和33年1月にも、獅子文録の原作ではない新シリーズが作られ、その時は18時台の放送と完全な子供向けドラマでした。都合3作も立て続けに制作されたのは、初期には非常に珍しいことで、やはり昭和天皇のお気に入り番組だったことも大きかったのでしょうが、何より視聴者の人気が高く、そして松島智子自身がお気に入りの役だったということでしょう。松島智子も、その後もずっと芸能界で息の長い活躍をしています。このように、テレビの黎明期には、子供のスターたちが、テレビスター、テレビアイドル第一世代とも言うべき活躍を見せていたのでした。今日のおさらい。テレビの創創期、芸を持っていて収録慣れしていて出演料も安い子供タレントたちを、テレビは独自スター第一世代として重用していた。民放テレビ局専属タレント第1号は、昭和29年に日本テレビが契約したキングレコードの童謡歌手だった近藤恵子。松島智子主演のえっちゃんは、昭和天皇がご覧になっていた番組として知られていた。以上、テレビが本格的に普及し始めたと言われる昭和34年より前の、本当にテレビの黎明期の話です。